前回のあらすじ、そして物語は続いていく。よし、チョコおろしてきたダンジョン、華麗にサクッとやっていこうじゃねえかっていうことだよ。もう持ち物いっぱいだよ。もう、まあ、今回はこの5階からもちょっと探索していこうぜっていうお話なんだよね。いろいろ使ってみようぜ。ちょっとじゃあディーム、はい、あげる。急にこのプレゼンしよう。まあ、その前回のはなんかこの謎のダンジョンに入ってきて、まあ、1階からまあ5階入ったところまで来たわけだけれども、まあ、ちょっとそこからね、じゃあ何がどうなって、どうすっかな、蹴れねえんだよな。そうね、これ蹴れねえのかね。あ、蹴れんじゃん。あげる。お前これやるよ。むしみかよ。ああ、もったいね。ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って。ああ、もういいや、知らん。ちょっとね、まだ操作慣れてないんだよね。これもらった。これもらった。おお、いいね。レベルどんどん上がってるぞ。よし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 。あれの、あ、美味しいか。これも美味しいか。なるほどね。まあ、今、体力、上の方18って書いてあるんですよ。HP の横でさ。あー、寝ちゃった。18が0になってしまったら、もうゲームオーバーになってしまうっていう、恐ろしいものが待ってるんだよ。まあ、そこはちょっと気をつけてくれて、早く起きろ。で、その右の46が、まあ、今のチョコボの最大の HP。マジか。ちょっと、あ、これ使えない。使おうぜ。一気に絡めか。こいつ結構強いな。どうだよ。なんだよ。あ、水。おー、曲がったね。よし。おー、ありがとう。これたまに回復してくれるんだ。これ謎のスイッチがあるんだけどさ。まあ、たまに落とし穴がある時もあって、罠がある時もあるから、まあ、そこら辺ちょっと気をつけてくれよって感じ。まあ、ほとんど使っていくか、じゃあ。レベル上げたいからな。この魔法がね、まあ、どんどんレベル上がるんだよ、これ。今の感じで。で、これが、ま、読解レベルってやつで、なんだろう、まあ、あと、右の方にさ、2P とか書いてあるじゃん、3P とかさ。まあ、あと3回やったら、なんか、その 3P だったら3回やったら、なんか、レベルが上がるっていう、そういうことや。じゃあ、ドットの次の回に行くとしようじゃねえか。あれ、なんか右の方に、なんかアイテムあるな。右の、一番右の部屋にさ、なんかさ、水色の物体があるんじゃん、なんか。ちょこんってなんか、一番右の部屋のさ、緑のマップに、なんかちょこんと水色のやつがあったけど、ちょっとあれはちょっと何なのか分かんねえから、ちょっと、毒っちゃった。何なのか分かんねえから、ちょっと、じゃあ、ちょっとその確認作業していこうじゃねえ。やめなさい、ゴブリンのせいに。それを見に行きつつ、まあ、何もないかもしんねえけど。あ、本か。じゃあ、やろうと伺っとけ。レベル上がったからね。どこでくらいになってんだろう。さっき25だったのかな。お、30。おー、随分上がるね。上がるじゃん。ツーントクルクスイ。これはちょっと怖いから蹴る。あ、そっか、なるほどね。蹴っても意味がねえんだ。蹴って、なんだろう。アイテムを識別する方があってさ。まあ、一個は、まあ、識別っていうの、まあ、こういうね、なんかその謎のアイテムをどうやって判別するのかっていうのが方法がいくつかあって、まあ、実際はそれ使ってみること。実際に使ってみることか、まあ、その識別のカードってやつを使ってみるか、それか、まあ、敵がいる状態で、ま、これを、相手に向かって蹴る。俺もそのまま蹴っただけでも判別できると思ったんだけどさ。まあ、そうでもないみたいに。それはチョコボのシグナルの2の話だったな。よくあるね。よ、これ何かって。これなりに、好奇心がいっぱいあるのさ。かまどっていうのさ。これを使って通名やクラのレベルを上げる。そう。初めに鍛えたい通名かクラを選ぶ。かまどに火をつける。まあ、とりあえず爪と爪か、クラとクラを突っ込む。なるほど。どれかで火がつく。爪は爪同士で、クラはクラ同士で掛け合わせる。どんどん強くしていくのさ。これがな、これがこのチョコボの修行団長の、まあ、なかなか楽しいなポイントなんだよ。ちょっと、でも邪魔だな、あいつは。まったく。俺。まずあいつを蹴散らすぞ。俺。光の輝きを食らうがいいぞ。ハゲジジが。よし。で、まあまあ、しょうがねえな。ほんと合成したいんだよね。結構、まあそこそこあるからさ。まあ、じゃあ、装備してみるか。あ、プラス1か。なるほど。いいね。いいじゃん、一回。装備して、おー、いいね。いいよ。ほい。よーし、素晴らしい。どれも呪われてなかった。これは運がいいね。たまになんか呪われてんだよ、なんか。呪われると、外すことができないんだよね。
そういう外すことができなくなってしまって、まあ、恐ろしいことになるっていう。で、これで、プラス1とプラス1ってやると、まあ、どうなるかちょっと、ちょっと見てくれ。ドカン。これ、で、そうすると2つ、2つじゃねえよ、プラス2。まあ、これで強くなるんですよね。まあ、どんどん強くするんだよ。どっかに落ちてないかな、ファイアの方とか。確かに、おー、レベル上がった。よーし、これで強くなったぞ。多分どのぐらい強くなったかっていうと、どのぐらい強くなったんだろう、多分、まあ、プラス2だから。ちょっと待って。まあ、プラス1、もともとプラス1だったのがプラス2になったから、まあ、多分これよりプラス2されただと思うんだが、どうかね。もっと。じゃあ、てめえで試し切りしてやるか、じゃあ。ほら。12か。あんまあれだな。まあ、さすがにまあそんな、おー、今クリティカルヒット出したね。まあ、そんなにめちゃくちゃなんかなんだろう。識別はまだ早いか。そんな、超展開のような、まあ、素晴らしい、あれはないけどな、そこまでの、なんていうの、そこまでの大胆な変化はさすがに起きねえだろ。てな、このクソ野郎が、ちょっとや、お前ちょっと切り刻まれてほしいもんね。あばよ。刻まれるがいい。その身に刻む。謎の。おれ。こいつ名前なんだっけかな、こいつ結構いるよな。なんだっけこいつ。F5 あたりでなんか結構見たことある気がするんだけど、なんか。まだ全然鼻声だからな、ちょっと待ってくれや。んだよ、こいつは。ドレインの方なんで使わねえかっていうと、結構ね、ドレインの方ってあんま手に入んないんだよな。で、まあ、そのうちね、おぉ、まあ、謎の宝箱が出てくるんだよ。で、それの開けらんないの。開けらんないっていうか、魔法でしか開けられないっていう宝箱があって、で、それね、なんだろう。なんつうのかな。まあ、その宝箱を見つけると、まあ、ドレインを使ったら、サクッと開けることができるっていう、まあ、そういうことなんだ。結構ちょっとややこしいんだよ。ドキドキってこれなんだろう、ちょっと気になるなぁ。しょうがない。合成しに行こう。荷物をまず減らさなければならんな。あんまそこまで今んとこ、あーちょっと待ってよー。じゃあ取りに使うか、じゃあもう。使っちゃえ。ちょ、もったいないけど。ほれ。これを使うと、こちらの体力も回復できるっていうのは優れたものなんだけど。お、こっちしぶといね。なんだよ、お前は。ほれ。よし。あばよ。これ見なかったね。ブリザとかは珍しいな。珍しい。あん一回もまだ見てないよね。よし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 。じゃあ。じゃあ、この、木の蔵と川の蔵を合成しようじゃねえか。まあ、基本、他の魔法も今、ブリザードとか使えたんだけどさ。それは、なんだ。使っても全く意味がないっつうか。だからこのかまどで意味があるのは、ファイヤーかサンダーの方。まあ、火か、雷か、みたいな。感じるな。なんかそんな今んとこ、まあ順調だな。まあさすがにまあ最初のダンジョンだからな。7回か。間違えた。間違えちゃったよ。マップ使うかじゃん。お、いいね、いいね。このマップカード使うとこのマップが見れるんだけど、かなり優れたものになるね。これでまあさっくり行こうぜ。お、よーし。てめえでちょっと、あれだな。じゃあこれを、試し打ちしてやる。ブリザードのために貴様は知るがいいさ。お、てやな、こいつ。よし、あわいよ。これなんだ、あ、回復か。今なんか右上のさ、100% ってやつがあるじゃん。強なしクリーム、いいものあんじゃねえかよ。これ使うぜ、ちょっと。これ使うと、レベルアップできんだよ、これ。鉄の爪とか蔵を。シャキーン。よし。よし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 。痛い。美味しい意味、これなんだ。まあ、説明できることいっぱいあるんだよな。まあ、今 99% でなってるんだけどさ、一番右で今 98% だったの。あれどんどん減ってくんだよな、あれ。で、あれ0になってしまうと、なんかもう腹ペコの状態になって、もうやばいみたいな感じになって、どんどん歩くために体力が減ってしまうっていう、HP がどんどん減っちゃう状況に陥ってしまうんで、まあ、それもちょっと気をつけなきゃならないっていうことなんだな。くれる。何やってるてめえは。赤いタワー見なかった？見てねえ。ほうほう。それは何だい？また見つかる。タワーって何って？不思議な力が閉じ込められた赤い玉さ。使
い方はね、酒に言うのって、まあまあ相手にぶつければいいのさ。お、相手にぶつけるの、相手の壁蹴ればいいのさ。あれはいいよ。これちょっと危ないな。青い島ある。あれもいいんだよな。ニヤニヤする。知りたい？まあ聞きねえよ。青い島、これがまたまた見つからないのさ。使うだけで不思議なことが起こる。これこそ珍しいわけでさ。ああ、そうだな。もうそういうの探してたんだよな。もともとの目的っつうか。はいはい。大丈夫なこと降りてくるのは、ほどほどにしておいた方がいいと思うよ。なるほど。無理せずに村へ戻る。じゃあね。あんま無理しすぎるとやばいことになるからな。ああ、まだ敵が出てきた。しょうがねえ。じゃあ貴様は、エアロの刑にしてやろう。おい、何もしてこないのか？いい度胸してるじゃないか、お前は。そうやってぶっこいてらんの、今のうちだぜ。今どんどんエアロ上がってるね、レベルが。これは回復だったのか、もしかしたら。リサイクルボックスもあんじゃん、これさ。俺あんまでも使ったことないんだよね、リサイクルボックスって。そんなになんかいいものが、結構ランダムだった気がするんだよな、その、何が出てくるのかっていうのが。あんまりそんな使った記憶ないんだよ。あ！マジかよ。落とし穴だった。まあ、こういうこともあるんだよね。まあ、先に進めたい人にはいいんだけどさ。ちょっとちゃんと探索したい人にとってはちょっとなんかまあ、今のあんまあかんかな、みたいな。これなんだ？ウルタカード？あー、オイルカードか。オイルか。これね、オイルカードってのは、実はね、これ耐久力があるんだよ、これ。あの、爪と蔵には。で、使い続けると、いつかぶっ壊れちゃうんだ。あの、まあ、爪だったら蹴り続けるとぶっ壊れちゃうし、蔵だったらダメージを受けまくると、まあ、ひもんつうの、ぶっ壊れるって言うのかな。で、それを防ぐために、まあ、これがあるわけなんだけど、まあ、こうやってな、やっとくとな。どこにかかったかな？じゃなかったっけ？そんなんじゃなかったっけ？そういう話だったっけ？それ2だっけ？記憶にねえんだよな。おかしいな、これなんだ？っていう、そういう話だった気がしたんだが、俺の記憶違ったらもうね、申し訳ねえんだ、俺は。やめろ、この声。結構やべえやつだ、つってやべえの、こいつら。俺はもうあれだ。アイテムだけ持って逃げるから。それ以外の、に立ち塞がってんだ、こいつは。なるほどね。貴様はじゃあ、ブリザードを暮らしてやろう。間に合うか？大丈夫か？あーらだら。銃か、思ったら大したことないな。これ甘いな。レベル上がった。倒せ。よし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 。204、結構まあ手に入ったね。やめてー、早く行きたいの。社員か。階段見つかってねえな。こっちかな。あー、階段あった。じゃあこっちでいいよ。こっちから先に行こう。やめろ。なんだろう、これ赤いゲージがまあ攻撃で、まあ、さっきなんか青いゲージ出たじゃん、変な人から。まあ、あれはまあ魔法だ。まあ、とりあえず青いゲージが出たら魔法だって思っていただければもういいんだけど、やめて。やめてちょうだい。これちなみにね、やられてしまうと、あ、木の蔵、拾えない。じゃあ、ブリザード。まあ、やられてしまうとゲームオーバーになっちゃうんだけど、ゲームオーバーになると、なんだろう、セーブしたところからやり直しとかそういうんじゃなくて、あの、ダンジョンの外に放り出されちゃうんだ。で、まあ、どうなるかっていうと、なんだろうな、この手に入れたアイテム全部なくなっちゃうんだよね、確か。確かなくなっちゃうんだよ。セーブしておればいいじゃん、みたいな。10回も結構来たね、行った。結構敵が強くなってきたな。やめろ、やめろ、貴様ら。えい、これぞ、これぞ、我がチョコボリューの大打撃を。いいんじゃねえか。剥がれ欲しい。ちょっと待って、剥がれ欲しい。そうそう、それ欲しい。あの、まあ、ポーションあるからな。ポーションあるからまあ、いけるべ。やめろ。お、やべ、魔法使ってきやがった。その前に、さあ、ここで始末する。いけるか。ほら、ダメか。早く、あと一発。おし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 。剥がれの蔵はこれ結構美味しいんじゃないかな。どう？プラス1。おお、見た。ほら、あの、右の、攻撃力14で、防御力15。ちょ、待って、さっきのやつっていくらだって、これ。これで9だぜ。木の蔵3で、9なのに、これは15。なんて素晴らしいんでしょう。なんて素晴らしいんでしょう。これ感激だな。どけ。よし。そっか、もらった。袋がいっぱいか。そんなにあれか。じゃあ、美味しみ使うか、じゃあ。この美味しみ使うと、そう、HP と元気がちょっと回復できるっていうのは優れたものなんだろうな。これ何？オイルカードか。じゃあ、使っとくか。これ、
ちょ待って、あとでじゃあ説明書見とくわ、ちょっと。もうちょっと把握してないんだよね、ちょっとなんかちゃんと。ミスった、俺、鋼で使えなかったから、むしろ。まあ、ええわ、そういうこともあるだろう。おっと、これ何かな、これは何だ、スイッチが気になるか、ちょっと待って、まずはこっちから行くぞ。これ、さっき言ったやつだ、この、これが魔法でしか開けられないんだよ。で、これね、ドレインだと絶対開けられるんだけど、他のやつだと、開けられるか開けられないか、ちょっとわかんないんだよ。まあ、3段やるじゃん。まあ、こうやってな、外れちゃうんだよ、なんか。だから本当はもしかしたらファイヤー使ったら開けられたかもしれないっていう。ちょっと、絶対これはいらないやつだと思う。よーし。こいつね。まあ、3段使っとくかじゃん。まあ、多分大丈夫だな。そんな食らわないで。おち、食らうな、結構。やるじゃん、ね、ほら。怒りの裁きじゃん。いった、危なくね、あ、大丈夫か。よし、可愛い首輪。まあ、これはちょっと気になるからな。ちょっとまあ、ポーション使っとくかじゃん。ほい。まあ、これやっとけば、まあ、どうにかなるだろう。ちょっとドキドキする。あ、どれあったじゃねえか、ここに。なんだよ、もう。ちょっと待って。まあ、サンダー使って空のボトルを、空のボトルを捨てれば、あれだ。結構、その分増えるはず。よーし。空のボトルいらねえだろ。よし。これドレイン出ないともったいねえな。だから、ま、このためにま、ドレインはま、取っといた方がいいのかもしんないな、もしかしたらな。ドレインも使われとくかじゃ。お、これなんだ。回復か。よし、ま、いいや。やべ、ま、友達からした。もう10回言ってんじゃねえか、何気に。キリがいいからな。11回から。じゃあいいや、こうやってから。ま、じゃあいいや、この回を探索したらもうこのパートはおしまいにしよう。来るな。来るな、貴様ら。貴様らに用はない。俺は貴様に用はない。突っ込んでろ、この、頑固じじいが。ほら。後ろにはサボテンだか。痛い。やめて。よし。よーし、レベル上がった。ありがとう。あんまね、いいのあんじゃねえか。使うか、じゃあ。使うとまんま、あ、かわいい首や。これ何？ダイヤか。ダイヤってなんだ？これも売るやつかな。売るやつだって、多分。じゃあ、ファイヤー使おう。ファイヤーじゃねえ、サンダー使おう。本当なんか、ファイヤーサンダー残しといた方がいいんだけど、まあ、鍛冶屋っていうかさ。さっきのなんか、かまど用に。もう、体見つけちゃったか。ちょっと待って。おいー。こいつはまあ、あれだね。雷が弱点だったっぽいね。まあ、その程度が貴様。まあ、そうだろうな。あれ？魔法効くのかな？まあ、いいわ。美味しいミール。じゃあ、これ使うか。不思議なしおり。これなんだい。不思議なしおり。ほんのレベルがアップ。いいね。どれしよっかな。あえて取っとくのもいいけど、まあ、いいや、刺さんだろ、いいや、これ。これで奴らの怒り強い、恐ろしい物体を、ぶちかましてくれることができようと思ったんだが、本が読めなくなっちまったぜ。汚れた首輪。結構首輪あんねん、いろいろ。鉄の爪か。欲しいな、ちょっと待ってくれよ。プラス、むしろ、あ、これいらねえな、川の爪。あのね、プラス1だったらいるんだけど、あの、かまど用にさ。でもこういうなんかプラス1も何もついてないやつはいらねえな。あ、これ何もついてない、もしかして。あ、何もついてねえよ。じゃあいらねえかな。まあいいや、とりあえず取っておこう。とりあえず取っといて、いらなくなったら捨てよう。そんなわけで何が待っているのか。ファインダーネクストタイムセクスオチューンズ。